こんにちは、速稼塾の久保です。今回はですね、ちょっとこう画像1枚しか見てないんで、ちょっと浅はかな私の意見になるかもしれませんけども、こういうふうに書いてますよね。後藤祐樹、前科者への偏見を痛感したと。刑務所はケアがなかった、不安だったと書いてます。まあ、最近ね、ブレイキングダウンっていう、あの朝倉未来さんの格闘技の番組にも出ていた後藤祐樹さんですけども、もともとこの方っていうのは、ソニンっていうね、まあ、可愛らしいアイドルさんと組んでデビューした後藤真希ちゃんの弟さんだったと思います。そういう意味で言うと、ものすごくいいスタートを切れてね、まあ、あの芸能界にデビューして、で人気もありましたしね、もう何一つ売れることがないように見えたんですけども、その後芸能界を去って、なんかね、窃盗事件を起こして捕まったみたいなことが、ニュースで出てきたんですよね。まあ、それからまあそれなりにご苦労はされたんでしょうけども、今になってね、前科者への偏見を痛感したっていうのは、随分身勝手な言い分だなと私は思うんですよ。それは前科者へは偏見つきますよね。これは前科者だからって偏見を見るなっていうのはね、やっぱりこう、前科を犯してない人が前科を持った人にそんな偏見持っちゃいけないっていう気持ちは素晴らしいと思いますけども、そもそも人に迷惑をかけて前科者になった人がね、お前ら偏見の目で見んじゃねえみたいなのはちょっとお門違いかなと思うんですよ。というのが、被害者がいるっていうことなんですよね。じゃあどうなんでしょうか。今回後藤祐樹さんが何か犯罪を犯した過去を持っていて、その被害に遭われた方って何か報われたんですかね。まあ、例えば何かで有名になったとか、それこそブレイキングダウンじゃないけども YouTube として取り上げられて、なんかね、芸能人並みの知名度を出したとかね。結局前科を持った人の方が有利になっちゃってるわけなんですよ。そう考えていくと、被害を受けた方がね、悔やんでも悔やみきれないのかなと。でそこへ前科者への偏見っていうふうに書いてますけども、被害を受けた方は偏見どころか、一生その被害を受けたことをね、悔やみながら、自分には何の責任もないのに、心に深い傷とか実際に金銭的な損害とかを取り返せないまま過ごしていくわけじゃないですか。で私が記憶しているところ、後藤祐樹さんに関しましては、なんかね、工事現場から物を盗んだみたいなところだったと思うんですよ、銅線かなんかはね。でも銅線を盗んだ方がいいけど、盗まれた方はその日の作業とかできなくなるし、警察に届けたりとか、従業員同士で誰が盗んだんだみたいなね、もしかしたら職場不安にもなったかもしれませんし、えらい迷惑ですよね。その時の仕事ができないことによって、例えば取引先にも迷惑がかかるし、奔走するわけですよ。実際に売り上げを失った以上に、管理体制に何か問題があったんじゃないかとか、なんでそんな簡単に盗めるようになってるんだみたいなところで、結構迷惑被って、それが今にも糸を引いてるんじゃないかなと思いますよね。でそう考えたら、前科者への偏見で軽々しい言うけども、じゃあ被害を受けた方は未だにそういったダメージを引きずってるんじゃないかなってことを考えたら、こんなこと言えないんじゃないかなと思うんですよね。それこそ前科者への偏見があるのは辛いなって思うのは別に分かるんですよ、痛感したっていうのは。まあでもね、それに対して刑務所はケアがなかった、不安だったって、それは刑務所はそういうところですからね。だからこそ刑務所に行きたくない、だからこそ犯罪を犯しちゃいけないっていうふうな抑止力にもなるのに、やりたいことをやって自分の身勝手な理由で人に迷惑かけといて、まあ、これはないだろうというふうに思うんですよね。ただどういう真意でこれを語ったのか分かりませんし、今回後藤祐樹さん一人をね、あの取り上げてどうこうってことじゃなくって、あのやっぱりね、何かことを犯すとその責任は自分自身が取ることになるなっていうふうにやっぱ思うんですよね。私もなんかね、やったことによって人に迷惑をかけたかもしれませんし、多分そういうのが巡り巡って自分にまたね、降りかかってくるんだろうなっていうような覚悟もしてるつもりですけども、まあね、気持ちはわかるけれども、でも片方では被害者の方もいて、その被害者は一生表に出ることも取り上げられることもなくって、まさにケアがない状態だったっていうことをね、思っていただくのと、あと犯罪を犯した人が不安だったとか言いますけども、犯罪の被害を受けた人なんて次に何が起こるんだろうっていうふうに、実際にね、被害に遭ったわけですから、それこそ PTSD とかになっちゃいますよ。ね、女性とかでよくね、性犯罪あった人がもう男性と手をつなげないとか、外出もできないみたいなのになるじゃないですか。そしたら犯罪を犯した人が罪を償ったからといって、そこにはね、一生日の目を見ない被害者の方が確実に生まれてるってことも、やっぱり私たちも覚えておかなくてはいけないのかなと。だからこそやっぱお互い助け合って励まし合ってね、誤って許されることはないんだけども、でもね、なんかこう、このなんか
なんですかね、短い文章で私の捉え違いかもしれませんけども、前科者への偏見を痛感したっていうのは、なんか今度自分が被害者面してるのかなってところなんですよね。これは当然生涯受けるべき報いだと私は思うんですけどもね。まあだからといってね、自暴自棄になることなく更生をしようとしているところをみんなで助けていくとか、それは被害者の気持ちを無視することにもなるかもしれませんけども、被害を受けられた方もね、もし私なりに考えて被害を受けられた方に報いることがあるとしたら、加害者当事者が心を入れ替えて健やかになっていくことを見るのが、被害を受けた方への何よりものなんか償いなんではないかなと信じるばかりですね。はい、ちょっと言い過ぎたところもあるかもしれませんけども、なんかやっぱりね、この個人的にこの後藤祐樹さんってあんまり好きじゃなくないなというところと、あとブレイキングダウンで戦ってる姿はかっこいいなと思うところと、ちょっと複雑なところがあるんですよね。はい、まあでもあんまり街で出会いたくないような顔つきですね。ちょっと怖いですね。はい、じゃあ皆さん、正々堂々と清く正しく美しくやっていきましょう。お疲れ様です。